コーヒータイム。今日はこれ。またね、バーチョーで入れようかなと思います。これからね、午後の会議なので、その前にね、こいつ。はい、ということで。ぐいっと。いやー、まあね、自分でドリップするのは、まあ一番好きなんですよ。なんですけど、こういう時にね、まあ、パッとね、入れて、パッと飲める。このね、バーチョーの良さ。なんか買ってみて本当良かったなっていう感じですね。めちゃくちゃいい。これ本当にね、もっと前から導入しとけばよかったなっていうぐらい、お気に入りですね、今の。まあ、あと、コーヒーがね、美味しいっていうのがいいですよね、これ。まあ、ハンドドリップとはね、ちょっと味の方向性が違うんですけど、まあ、抽出方法がね、そもそも違うんで、そこら辺がね、まあ、全く別物、別物っていうのは言い過ぎかもしれないですけど、結構ね、違う味にはなるんですけど、それでもね、かなりクオリティの高い、僕好みの。まあ、特にね、このカプセルがいろいろ種類が出てるんで、それでね、好みのカプセルとか見つけると、この間飲んだね、エチオピアとかすごい美味しかったですし、気分によってね、手軽に入れ替える、そのカプセルを変えてね、入れるっていうことができるのはかなりいいですよね。うん。しかも持つしね、まあ、目の管理とかも特にあんまり考えなくてもいいっていうのがすごくいいところですよね。完全にパッケージされてるんで。よし、入れ終わりました。これね、あ、めちゃくちゃいい香り。はい、こんな感じなんですけど、これね、まあ、ここの構造上の違いかわかんないですけど、こっちね、このオリジナルの方って、結構ね、入れ終わった後に、こっから、このね、口の部分から液だれみたいなのが垂れてて、このね、ここに液だれのね、まあ、受け皿みたいなのがあるんですけど、ここによく垂れてたんですよ。コーヒーみたいな。まあ、構造上はね、これね、横に入れて、横に抽出するタイプ。で、こっち側はね、上から刺して、ここから溢れてるみたいな、溢れてくるみたいなタイプなんで、まあ、構造が全く違うんですけど、まあ、それの違いからか、カプセル落とした後に、ここにね、液だれみたいなのがあんまないんですよね。そこら辺もね、このバーチョーの利点だと思うんですよね。ここら辺が汚れない？なんかね、汁が垂れたりとかして、ここの下がね、汚れたりとか、たまにするんですよ。してたんですよね。そういうのがないっていうのもね、かなり、このバーチョーの利点なんじゃないかなと思います。はい、ジェイコムです。今ね、お風呂入ったんですけど、風呂上がりの、じゃん、ノンアルコールですけど、これいただきたいと思います。じゃあ、乾杯。うん、美味しい。このね、アサヒのね、ドライゼロ。ノンアルコールビールの中で一番好き。まあ軽いんですけどね。うん。でも、すごい、なんて言うんだろう。喉落ちがね、すっきり。まあ、アサヒのスーパードライもね、すっきりしてるんで、それに合わせたような感じのね、すっきり感ですごくいいですね。最高。で、今日ね、コーヒータイムとかも特にやらなかったですし、まあバーチャルでね、済ましてしまったんで、やれなくて、で、今日他のネタを撮ろうと思ってたんですけど、ちょっとね、ネタを撮るのに、この iPhone からね、HDMI 出力をして、で、それの画面をね、撮って、で、紹介しようかなと思ってたんですけど、その HDMI 出力をするね、アダプターがどっか行ってしまって、ち
ちょっとね、ちょっといろいろ探したんですけど、全然見つからなくて、逆にね、ちょこれね、いろいろとガジェットとかを入れてるポーチなんですけど、ものの。で、この中にあるかなと思って探してたら、ずっとね、なくしてたと思ってたアップルペンシル、これを見つけたりとかして、いや、今じゃねえんだよなっていう。しかもこのアップルペンシルって、第一世代のやつで、古い iPad っていうのは、には対応してるんですけど、新しい僕のね、この間買った、iPad Air 5に関しては、対応してないんですよ。で、対応してないから、じゃあ古い iPad、このね、iPad Pro、これをね、まあ、下取りに出すと1万3000円とかになるんですよね。Apple のやつで。なんで、これ下取り、まあ、これで、これに使える Apple Pencil がどこにもないから、もう下取り出しちゃおうと思って下取り出したんですよね。で、明日か明後日ぐらいに、この、取り来るんですけど、で、下取りの約束をしたら、そしたら Apple Pencil が出てくるっていうね。そういう悲しさね。別に、ペンシル見つかったんだったら別にこのね、あの古い iPad でも全然十分どうにかなるなみたいな感じだったんですけど、まあでも iPad を何個も持っててもね、今使わないしなっていうところなんで、まあいい機会だったかなっていう、うん、今まではベッドサイドにね iPad 置いて、それで iPad スタンドみたいなのを立てて、でベッドサイドでネットフリとかね、アマゾンプライムとか、そういうの見てたんですけど、そういうのもね、ちょっとベッドサイドに奥さんが、ちょっと今、奥さんのところがね、だいぶスッキリしたと思うんですけど、奥さんイラストレーターなので、ちょっとモニターをテレビじゃなくて、テレビだとちょっと目がちらつくと、凝視してると。なので、テレビじゃなくて、普通のモニター、七尾のね、モニターにしたいっていう。まあ、輝度とかそういうのとかもいろいろあると思うんで、七尾のね、モニターにしたいっていうことで、ちょっと変えたんですよ。じゃあ、古いテレビどうしようかなと思って、古いテレビをね、寝室に持っていくことにしたんで、まあ、iPad もいらないな、みたいなね、しょうがないかなと。Apple Pencil って、下取り出せないのかな。Apple Pencil もあったし、しょうがないんだしな、みたいな。うん、っていう感じで、でも僕の今日探していた遺失物はね見つからなかったんで、まあ明日ぐらいに、まあ明日の朝ね、明日の朝っていうか明日一日で探して、でどうにかね撮影しようかなと思ってます。で今日撮るネタが何もなかったんで、それの報告をねしようかなと思って今撮ってるって感じですね。いやーねー、部屋をごちゃごちゃして、そこら辺にね、物を適当に置いちゃう癖、ちゃんと物をね、しまうっていうことができないんですよね。そういうのをちゃんとしないから、こういう使おうと思ってる時にね、なんとなくしまうところっていうのがあったりとかするんですけど、たまにガバッとね、大掃除して、で大掃除した時に、その今使ってないものっていうのを適当な箱に突っ込んだりとかして、で、それで、まあ、どっかに置くみたいなことをよくやるんですよ。でそういうことするからどっか行っちゃうんですよね。本当困ったもんですね、我ながら、うん、まあ、困ったもんなんで、ちょっとね気合い入れて探したいなと思います。どこ行ったかな、本当そんなね変なところには置いてないような気がするんだけどな。もしかしたらポトッと落っことして机の下とかにあるのかもしれないですけど、そんな感じです。はい、っていう感じで今日はもう特に何もないですけど終わりにしたいと思います。はい、バイ。